赤星、赤崎、瀬尾、いや赤星マシマシ TV よろしくお願いします。お願いします。さあ、今回ですね、中華居酒屋高貴というお店でして、はい、ここ閉店してます。すでに気になりますね。ちょっと待ってくれよ、これ閉店してるんですよ。待ってくれよ、はい、いけねえじゃん確かにこれね、紹介しても実は重要なことがございまして、はい、何かというとですね、中華料理屋なのに、はい、二郎系を出していたというお店なんですよ、はい、いや、それはいいんですよ。はい、いけねえじゃん、まあね、あ、それについてはですね、後ほど あるんですね。ええ、一応ね、一応なるほど、ええ、まあ、もともとラーメン絆というお店だったので、ほう、ズーム、まあ、行った段階でもうラーメン絆ではなかったんだけど、書いてあるけど、そうそうそう、中華料理後期になってたんだけど、看板は一応使ってて同じ場所で営業していたと。あ、名残があっていうことででして、ただ行ってみたんだけども、まあお店のね、こう看板が大きく変わったことにより、はい、内容も結構変わってしまったんで、メニューも閉店はして、さらにリニューアルすると思ったから貯めといたの、ずっと。ああ、なるほど、うん、そうそうそう、出しどころをちょっと、そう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 、で、まあとりあえず見てください、はい、とりあえずね、当時は中華料理何でも揃うお店。え、今はどっちですか。今ですね、じゃあ先に言いましょう、はい、あ、そうかそうか、それ取ってんのか。まあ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 大丈夫、あの餃子料理専門店になってます今、こちらは。あ、麺じゃなくて。そう、もう餃子料理、まあ中華もあるんだけどね、はい、中華もあるんだけど、どっちですか。あの餃子料理専門店です今は。今はね、まあこんなラーメンがいろいろ出てないっていう。出てないです今は。そういうこと。そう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 。で、この時はこの絆の二郎系を頼んでおりますね、しっかりとしたメニューがあるということなんですが、こちらちょっと見てください。特製チャーシュー6枚 300g ラーメンということで、二郎ですかこれは。さっき見ましたよね、はい、ですね、看板のメニューと違うんですけど。いや、そう、あのこちら実はこれこれこれ、一緒に行ってますよね赤崎さん。あ、以前ね行きました。僕結構前にね、これだったのが、これこうだったんですよ。いや、これ何があったのかなということで、なんかあったし絶対これは。左側のに戻るかなと思ってたんですよずっと、はい、戻んなかったんまま。ちょっとマジで時系列がちょっとマジで、確かに鈴宮春日ぐらいわかんないですけど入り組んでますけども、現実世界ですかこれ。もともとはラーメン絆、はい、続いて高貴という中華料理屋、はい、そして現在、今年の1月に餃子専門店になってしまったということで、餃子専門店では二郎系が消失したので、もう諦めてあげてます。はい、じゃあ本当に何を、ね、これ見て、わ、行きたいって言ってもないですね。あ、ないです、ないです、はい、ないです今回は。ないものをもう、あの過去に歴史を学んでみたいな感じ。あ、まあそういうことですよね。こういうお店もあったぞということで、俺が食ったうまいラーメン見とくみたいな感じで、ね、まあまあそういうことですね。ということで、スープまで進んじゃいましたけども、なんとですね、進もうか、進もう、海鮮系のスープなんです。もう中身がもう全然醤油感です。はい、もうかけ離れている、もう完全に言っちゃうでしょ、かけ離れてます今回は。おろしの人気だしね。で、まあお野菜なんですけども、クタキャベツにね、もう海鮮のスープがもう入っちゃってるからね、塩とニンニクで、麺もなんか普通の中華麺っぽいですね。あ、そうです、めちゃくちゃ細いです。もう、はい、ラーメンじゃん。あの、ラーメンです。中華料理屋のラーメンじゃん。はっきり言ってめちゃめちゃうまいラーメンです。これはこれで。マシマシ TV。びっくりしましたよ、僕は本当に。いや、こっちだよ。だってメニューで、あの、あれで出されたから、あ、まだあるんだって思って行ったら、全然違ったから。作ってる方、やっぱり、あの、中国料理の方だったんで、返しじゃないよ、それは。あの、醤油でした。はい。中華料理屋の。餃子とかのやつでしょ、これ。しょっぱレベルは4ということで、ね。4がいつか分かんない。しょっぱレベルは4です。分かんない。はい。ただね、そう。と、その時。これですね。ちょっと、右側が。なんだなんだ、左側か。ちょっと気になっちゃって。うん、あまりの。そんなわけない。気さくなわけない。あまりの、ね。と思ったら帰宅ではなかったんです。いや、まあだろうけど胡椒が置いてなかったんで、隣の席遠いとこにあった、隣にはあったんです。その宅じゃなかったんですね。そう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 、でですね、あの中華系スープはですね、旨味が強調されてるんで、滑らかなものには胡椒かけてパンチ力を出していきましょうぜっていう点と、はい、あのお写真見ていただいたと思いますが、はい、あの赤いのかかってましたよね、唐辛子。はい、ありました。意外と主張せずに食べることができたというのを最後にね、一言添えて、はい、自然な感じで。そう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 、まあ、悲しみで、あ、もう上をもう天を仰いでますけども、そんな感じでごちそうさま。これね、美味しいんで会員してますもう。いや、まあ、いいんすけど
カレーずっとなんだろうな、夢の話聞かせてみたいな。開演するぐらいうまい店あるな、あるある、いけないっす、ね、いけないっす、はい、マシマシ TV 62秒だったもんさ。マシマシ TV っていう国の方が別に復習したほうが良かったんじゃないか。いやいやいや、これはマシマシの二郎系でしたんで、これはね、完全にインスパイア系です。さすがに低評価をしますね。いやこういうお店もあったんだよということで、押すためにちょっと見るわ。いやいや待ってください、ところがどっこいね。ここで話を戻しますと、餃子の専門店になってもラーメン系まだあるん で、気になった方は、いや二郎系ではないんですよ、もう違うじゃないか。ここは皆さん美味しかったんですね、ラーメン自体美味しかったんです。じゃあちょっと餃子専門店も気になるよという、あそういうことです、ええということで皆さんも葛西です、行ってみてください。ご存知です、はい、うっ。Thank you.